解してびっくり。洗濯機の内側にはこんなに汚れが詰まっています。分解洗浄でお掃除する場所は自分でもお手入れできないところ。乾燥の風の通り道もホコリがびっしり。洗濯槽カバーを外してみると、ホコリとカビが全体的に広がっていました。分解洗浄をするまでは毎日この中で洗濯をしていたということになります。すべてのパーツをプロの手作業で隅々までクリーニングしていきます。クリーニング後は汚れが取れて綺麗になりました。ホコリとカビがなくなり、新品レベルに復活しました。これで綺麗にお洗濯ができます。今なら出張費見積もり無料。ぜひお気軽にお問い合わせください。